はい、こんにちは、船健士です。今回は YouTube でよく耳にする効果音ベスト13。パフパフ。さあ行くぞ。というわけで、ぜひ皆さん使ってみてください。グッドラック。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。